フィリピンに大きな被害を与えた台風26号は、あさってにかけて沖縄に接近する見込みで、警報級の大雨に警戒が必要です。台風26号はおととい夜、非常に強い勢力でフィリピンに上陸し、大きな影響が出ています。現在、暴風域を伴って南シナ海を北上していて、明日夜には台湾を直撃する恐れもあり、あさってにかけて沖縄本島や先島諸島に近づく見込みです。台風の北側の前線に湿った空気が流れ込み、離れた場所でも強い雨に注意が必要です。石垣島ではすでに大雨となっていて、西表島では9時前までの1時間に35ミリの激しい雨を観測しました。この後、金曜日にかけて大雨が長引き、11月としては記録的な雨量となる可能性もあり、最新の情報に注意してください。